から徒歩5分のこちらに来ました。サウナ&コーです。まあ、2回目なんですけど、よかったのでもう1回行ってみました。ホテルの中にサウナがあります。サウナ&コーがあります。本当は男女って普通のサウナの施設だったらダメなんですけど、ここはホテルなの施設なので男女 OK です。カップルでも家族でも来たい方はめっちゃおすすめです。男女 OK。 では行ってきます。いただきます。どれがいいんですか。あ、ほうじ茶にしようかな。あ、ルイボスティーするね、ルイボスティーにしよう。ルイボスティー、ルイボスティーです。はい、はい、ありがとうございます。中の整いチェア、かわいい。JBL、これで音楽も聴けます。ダイソンのドライヤーも完備してるし、アメニティも完備されてます。おしゃれだ。じゃあここを開けるとシャワー室、これはリファのシャワーです。最高。これもシャンプー、ボディーソープ、トリートメント、こっちが伊豆風呂です。氷入ってる。これは氷が足りなくなった時用に入れる氷バッグです。そしてサウナ室、じゃじゃーん。わ、結構広い。わー、すごい。ロウリュも OK です。今は100度、熱々です。かわいいです。じゃあ水着に着替えました。じゃあサウナ入っていきたいと思います。バイバーイ。このロウリュはルイボスティーにしたので、これを多分薄めると思うんで薄めます。入れちゃおう。よし、じゃあ持ってきます。よし、ほうじ茶料理したいと。ほうじ茶ない、ルイボスティー、ルイボスティーは初めてなので料理します。わ、すごい、めっちゃ匂いする。ルイボスティーの、うん、なんかルイボスティーが焦げたみたいな。いい匂いなの。うん、あ、でも個人的にはほうじ茶の方が好きかもね。私が飲むと思ってルイボスティーにしちゃいました。あ、そうそう、実はそれは飲むんじゃなくてロウリュにするものでした。あ、でもいい匂いかも。いい感じです。汗めっちゃかいてきてます。暑いです。開始早々にね。開始早々に暑い。まだまだ入ります。
ます。それでは水風呂に入ります。めっちゃ気持ちいいから。やばい。のんちゃん、水風呂タイムです。わあ、すごい、めっちゃがっつり入った。いい、どうですか？めっちゃ冷たいけど、私は1セットなので。え1セットだけなので。1セットだけなので、かなり長くサウナに入ってた。あ、すごい、お疲れ様でした。カッピングの跡がすごいです。ディープリーされてます。ね、カッピングの色が赤いってことはあんまり良くないところが赤くなるとこういう風になる。でも、そんなに軽くしかやってないけど、こんな追加。腰痛と腎臓のところが赤くなってます。あと腰痛、腎臓、胃と肝臓、肺だから、すごい肺ですね。あと肩甲骨とかも結構凝ってますね。めっちゃ凝ってる。しかも右だけ。右しかやってない。あ、右しかやってないからか。血行が悪いから残っちゃうんですよね。血行めちゃくちゃ悪いからやだ。はい、大丈夫よ。じゃあサウナで血行よくしてください。はい、はい、シャワー浴びます。髪は濡らしたくないので、体だけ洗います。リファのシャワーで嬉しいです。それではパウダールームで用意します。髪ボサボサなんだで、サロニアとコテがあります。いいですね、こういうのもあります。めっちゃいい匂いなの。のんちゃんが紹介のオイルがあるそうです。ハビネスってやつ。これめっちゃいい匂いです、ダミネス。これを普通に普通になんか手に出してやってる。いつも何プッシュ？わかんない。 1?2?3? うん、くらいで。すごい、なんか乳液なの。ほんとだ、すごい。で、つける。え、超いい匂いなんだけど。でしょ。女子へのプレゼントはこれで決まりですね。すごい、オイダビネスオイミルクってやつでした。超いい匂い。で、いいの。で、これをつけてから乾かしても OK ってこと？そう、濡れてる時にやったらいいって言われた。でもそれ見るとどっち？サウナの。あとこれ。はい。アリサちゃんの。上のアリサちゃんからの福袋入ってたやつ？うん。これ何なの？ダルバって言ってなんか、もうめっちゃいいね。オイル。韓国語。それなんか顔とかにやるらしい。髪にやってもめっちゃいい。顔に合うの？やるよ。髪の方がいいかも。ウィーン。髪。ウィーン。めっちゃ目に入った。やばい、オイルだよ。髪の方がいいかも。今そのだけ。これは顔にやっちゃダメですね。でもなんかフレグランスっぽいよ。なんか。オイルなの？っぽい。そう。パフュームって書いてあるけどね。え、本当？なんか香水っぽいけど。香水なんかホームページで。なんで？27ミリとか。うん。結構いいかも。なんか
ここは時間外でも使っていいルームなのでゆっくりできます。準備終わりました。美味しそうなところがたくさん書いてあります。終わりました。ではこれからサメシ食べに行きます。イエーイ。ラーキム。サメシはじゃーん、クロックマダムとポテトです。美味しそう。食べます。食べないな。食べていいの。サウナとサ飯のルーティンでした。それでね、バイバイ。チャンネルチャンネルチャンネル登録、チャンネル登録よろしく頼む。ついでに高評価も押してね。お願いします。